皆さんこんばんは。今日はちょっとガチめのイカ狙いで野猿釣りにやってきました。で、餌は？餌はシニアジですね。シニアジとこれを投げてる間に僕はねイワシで遊びたいと思います。キビナゴを買いに行ったんだけどなかったんですよね、でもこれだけでこんないっぱい入ってるね。安かったから、まあ、これでいいかなということで、はい、まあ、イワシはちょっと身が柔らかいから、まあ、どうかなと思ったんですけど、まあね、いろいろ遊べるかなと思って試してみようと思います、はい、でただいまの時刻は8時44分、はい、で、大潮の今ちょうど揚げでもう少しあと1時間ちょっとぐらいでね、まあ、揚げ止まりっていうか、満潮のピークじゃないかなというとこぐらいの今潮なんですけど、はい、で月は満月がちょっと近いのかな、っていうような、状況ですね。はい、ということで早速仕掛けを作って、投げてみようと思います。これ、竿がさ、青物狙い用の竿だから、めちゃくちゃ硬いわけよ。あ、そうなんだ、まあ、本当は野猿には向いてないんですけど、見て60g ぐらいのメタルジグがついてます。結構ガチめなやつだからね。あ、そうなんだ、野猿だと、この結び目とかでさ、野猿が止まったりするわけよ、ここでコツンって。あ、はいはいはい、これがない方が良かったりするんだけど、ないとあんまり良くないんだけど、アジの尻尾にかけて投げるの、ああそうなの、で本当はちょっと重りがあった方がいいんだけどね。重り買ったじゃん。買ったのよね。え、車に乗っけたままにした、もしかして。いやいや、あるんだけど、イカは絶対こっから食べるの、絶対。あ、そうなの、ここが魚の脳みそっていうかさ、ここプチュってやったら魚死ぬわけよ。ああ、まず殺すわけ。そうそう、まず殺してから頭から食べていくんだって。はいはいはい、ずっとこう上からさ、うんうん、でもしカニとかそういうなんか底物のやつだったらお腹から食べるんだって。ああ、そうなんだ。内臓から、なんか食べ方でイカかどうかは分かる。ああ、なるほど。で、なんかね、鋭利にここをかじられてるイカの場合。ああ、そうなんだ、ここはポコって丸くなってる。チャポンだね、で、あまり強く投げるとさ、味だけ飛んでるから、ちょっと緩めに緩めにして、ちょっとドラグを出してあげて、急に他の魚の木とか行ったらビュンって持っていくからさ、竿ごと持っていかれたりする可能性もなくもないから、風で倒れないぐらいの重さで、当たりが来たらこれがこう倒れます。はいはい、なるほどね、っていうふうに10年前してたんですよ、友達と、でも俺野猿で釣ったこと一度もない。もう野猿をなくした数は数知れず、不安だな。で、これが900円だったっけ。900円、結局税込みで1000いくらでしょ。1個、1000円ちょっと、で、これなくしすぎて、もう当時俺自分で全部作ってたもんね、これをさ。今からもそうなりそうだよね。下手すぎるんだよね。でも一旦ちょっと糸吹きを取ってみよう。どういうこと？え、多分イカだと思う。嘘でしょ？いや、木のせいで？やめてよ。え、嘘でしょ？ねえねえねえ。ねえ。バカなの？本当に。ねえ。笑わせようとしなくていい？ちょっとウケた。いや、ウケねえわ。面白かったでしょ？全然ウケねえわ。勘弁してよ。そっちは何をするの？こっちはイワシで遊ぶ。どっさやろもんね。
すごい数。すごい、ね。ここのね、あ、違うの。あのテトラの向こう側は、うん、大物ハタガネ釣れるって有名だったのよ。あ、そうなんだ。うん、でかいのが。そうなの、うん。釣ってる人がいたの。うん、そういう風に聞いたの。そこに行けって、いっぱい釣れるからって。あのその時はルアーでね、うん、あ、ルアーじゃない、あのワーム、うーん、でもその時はもう根魚に全然興味なかったから、うん、まあ、あ、そうなんですかみたいな感じだったんだけど、うん、まあ、今も根魚しか興味いらないからさ、うん、だよね、大物ハタツウモを食べてみたよね、うん、今まで食べた中で一番美味しかったのはやっぱりアラカブかな。あ、アラカブを超えてくるわけでしょ。うん、らしいよね、うん、食べてみたい、ね、寒いでしょそろそろ。ん、ちょっとね絶対寒い。だってさっきよりもちょっと風も強くなってきてるもんね。ちょっとだけ、ね、冷たくなってきてるし、うん、ちょっとだけ。なんで半袖できたかな。それも靴下は履いてこずに、なんでかな。ちょっと寒いだけ。マジ風邪ひかないでね。大丈夫。で、すぐ風邪ひくじゃん。風邪とはとんとこぶせてるから。これで出てる。今日のおやつはキットカット。それいる情報って思うでしょ。いるんです。待ち時間が長いからね、何かしら口にしないと。いただきます。よし、投げるよ、これ、いつまでいい？ほら、これやめろ。この間と同じやつ、うん、ほら、ここに重りをつけて、うん、魚をこんな感じでカーブフォールで食わせるってやつ、はい、これ重りね、うん、これがまた来るんですよ。期待してるよ。はい。電気が。わ。アラカブ。アラカブだよ。ありがとう。アラカブさん。やったー。やったね。よかった。すごいじゃん。やったね。やったやった。イエーイ。イエーイ。味噌汁？味噌汁。一匹だとね。うん。まあまあでかい。ちょっと痛かった。親指がこう握って暴れたからさ、ちょっとカッコつけてかっこいい握り方されたかった。僕のオリジナル仕掛け、うん、頼んだよ。ちょっと夜食を食べたいと思います。カップヌードル、カレー味のビッグ、私が辛ラーメンです。10時、ただいまの時刻10時です。罪悪感あふれる時間に食べよう。寒い。そしてゴンズイ違う。これなんけ、念仏だい、まあ、ちっちゃいね。うん、餌取り。ああ、そうなんだ、うんうん、逃がそう。残念でした。待ちます。あ、
あったか。一旦下まで行きましょう。どうしたんだ。怖っ。一人で暴れ回ってるじゃん。何それ、ガガガガガガ、これガなの。ガだね。でかねえ、何なの。どいてくれる。怖っ怖っ怖っ。何かだよ。そう、うん、多分多分、もうちょっと食べさせよ。ね、本当、うん、多分ね。もう多分今の以下のあたりだと思うんだけど、うん、今食べさせてるところ、うん、まあ以下のあたりをそんなに経験してないかわからない。正直な話。なんで言い切ったの。多分以下、ほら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 、あ、おおおお、びっくりした。どう？出たかなかな。まだついてる？うん、いるよ。あ、でも根に持っていってる感じかな。ザラザラするもんね。ザラザラする、うん、ザラザラするとは、あ、寝魚だったかもね。どう、うん、今これ多分どっか隙間に挟まった。ああ、そうなんだ、取れた、うん、全部取れた。何だったかな。寝魚、アナゴか、ウツボか、何か、うん、で突然ジェーって思っていたもんね、うん、ああいうのがあるからね、やめられないんだよね。ね。まあだけど、もうね、朝仕事だもんね、うん、嫁さん。そうなん。僕は休みだからいいんですけど。まあこういう場合、こういう場合僕はもう朝までコースだからさ。だよね。いつもだったらね。まあだけど今日はもう帰ろうか。もったいないね。もうちょっとすればじゃあ。でももうちょっと1時間平気で過ぎるよ。でもこれで、ね、一匹も持って帰ったからってね。何？ああ、もうちょっと投げてみる？うん、知らないよ。うん、
だから明日イライラするだけだから。は俺には足らないでね。俺言ったよって言うでしょ。うん、まあイカではなかったんでしょ。いやイカではなかったかも。ああいう引きがあるから面白いんだね。そうそうそう。まあ、ワクワクするよね。うんでしょ。確かに。え何だったみたいな。うん。じゃあもうあともう一投ってなっちゃうよね。なるでしょ。あと30分。そうそう。まあでももうあと30分かな。逃がさないといけないやつだ。え、なんで？あ？なんで？ちっちゃいから。普通は逃がすのみんな。あー、ほんとちっちゃいね。うん、今釣れたんだけど。これ、逃がしてあげよう。え？ね。しかもメスだよ、ほら。卵持ってるかも。ちょっとお腹大きいから。あー、ほんとだ。そうだね。うん、じゃあ逃がしてあげよう。持ったらダメだから。そうなの？やけどするよ。え、触ったらやけどすんの？うん、魚人間の体温でやけどする。ああ、そうなんだ。ただいまの時刻、もう12時じゃな。多分。ね。で、今ですね、もう帰る準備が終わって、ラスト1頭投げたとこです。そう。これで来ればいいなと思って。そうそうそう。往生際が悪いからね、最後の最後まで粘るっていう。本当はまだしたいんだけど、うん、もう限界、ね、もう寝なきゃ。12時になって今。そう、もう寝なきゃで、明日がきつい。何も来ないし、うん、やんちゃすぎるお兄ちゃんが騒いでいる。もう12時ですよ。寝ますよ。来てくれないかな、最後。奇跡がってなんないかな。その時、ないことが。一切何も来てない。来てない、うん、全然。全然だよね。それではですね、今回は荒カブ一匹のみ。これをどうやって料理をするのかもう料理までは取りません。そして誰が食べるのか。ということで今日はこの辺で終わりにしたいと思います。それでは今回の動画が良かったらいいねとチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。